9月24日第116回救世軍オンライン祈祷会。聖書コロサイの信徒への手紙1章18節。また巫女はその体である教会の頭です。巫女は初めのもの、死者の中から最初に生まれた方です。こうしてすべてのことにおいて第一のものとなられたのです。教会正体の中心は十字架で死んでよみがえられた巫女イエス・キリストです。巫女はその体である教会の頭です。巫女はすべてのものに先立って存在され、死んでよみがえった方として死に支配されることがありません。教会正体に集まる人々の中には一人一人の考え方ややり方の違いがありますが、死んでよみがえられた巫女を中心に置くときに一つとされ、不思議な神の御業が行われます。初代教会に神の圧倒的な御業がなされ、次々と救われる人が起こされたのは、みんなの心が巫女を中心に一つとされたからです。いつも変わることなく教会の頭である巫女イエス・キリストを中心に歩みたいと思います。祈りましょう。今日の祈り1、安全で有効な治療薬とワクチンでコロナの問題が終わりますように。2、正体教会の集会が安全に守られますように。3、人身取引のため基本的人権を奪われた人々の生命が守られ、生活が支えられますように。天の父なる神様、私たちを救うために巫女イエス・キリストを送ってくださり、心から感謝をいたします。イエス様が十字架にかかり、3日目によみがえり、死に勝利されたお方であることを感謝をいたします。このお方を見上げつつ歩まさせてください。コロナの問題が一刻も早く解決しますように、薬の開発をしておられるお一人お一人の歩みを祝福してください。人身取引、その被害を受けられたお一人お一人を癒してください。必要な支援がなされますように。死んでよみがえられたあなたが今も生きて働いてくださることを感謝し、主イエス・キリストの御名によってお祈りを捧げいたします。アメン。